師匠との旅の始まり始まりなにょだ。別に緊張なんてしてないにょだ。待つのも旅の一部だにゃ、と師匠は言いました。にゃるほど、ためになるにゃ。にゃにゃーん！では、出発なにょだ。なにょだ。みんな知ってるかにゃ？これが海なにょだ。潮の香りを楽しむにょだ。と師匠は言いました。でも他にもいい香りが。むむむ。師匠、食べてみたいにゃ。むむむむ。よいしょ。師匠、この匂い。先に食べてにゃい。宿ディナーはなんとも豪華なにょだ。メインはサーモンの押し寿司肉球風。料理長自ら腕を振るいました。にゃんともいい香り。師匠は言いました。旅は飯。飯は旅。いただきにゃーす。宿は楽しみ尽くしてこそ宿。と師匠は言いました。たまにゃー。お部屋の露天風呂からの、にゃーにゃーにゃー。たまにゃー。師匠は言いました。寝ることもまた旅である。さすがです。眠れにゃーい。さすがです。眠れにゃーい。眠れますように。